いつかこの手紙が届くと信じて今書いてます。出会った場所、別れた景色、思い出しては未だ泣いてます。あれから色々の思い出を見せたかったな、同じ目線で隣で寝てる寝顔にほころび、あなたを感じて溢れる、許せない自分にライラ会いたいよ。こんなはずはないと、もう感情を持たぬよ。周りには誰も寄せつけず、リセットコンティニューデリート、今二人の絆を手にと握り返して、あったかい歩く道を照らす日だまり。みんな思い、揺れた想い、満ちて乾きついた涙も誇れるようにずっとそばにいるから。頼ってばっかの僕はあなたを守って、ただ廊下握ってた可能性を離さないと誓ってそっと、いつか話すよ。涙またす街は変わる、明日また少し歩いてみよう。何がわかるかわからないか、見渡す命は芽吹いてる。あの時交わした約束を守るため毎年春を行こう。その度に僕は泣くのだろう、その分笑って春を待とう。引いては返す潮の満ち引きが僕の答えを導き出すさ。今夜も一緒に寝よう、丸になりたいのさ。離れてしまうかのように狭まる街並み、あの日の坂の下、二人だけは変わらない。僕は昔からとてもこの場所が大好きで、少しずつ変わることに嘆いていたんだ。嬉しいことも悲しいことも季節のように移り変わるのに、あなたへの思いだけは変わらないと伝えたかった。みんなもに揺れた